十両土俵入り前の一番です。勝ち越しがかかる相撲です。鳥羽の山と深尾ともに資料によるその体重では186キロという両者です。西方鳥羽の山、東京都豊島区出身、出羽海部屋。稲川さん、はい、鳥羽の山、怪我を抱えながら、怪我で苦労しながらですね、頑張っていると思うんですよね。本当ここがやっぱり踏ん張りどころでしょうね、やっぱり今日勝ってやっぱり5番6番と行くとですね、また来場所こうまたチャンスというかですね、見えますから、是が非でも今日は勝ちたいですよね。去年の後半あたりはもう一桁上位、そこで跳ね返されてしまって、もう一度十両幕の内へという気持ちのある鳥羽の山、対する深尾は初めて幕下の15枚目に上がってきてこの春場所臨んでいます。勝ち越しのかかる重量級同士の対戦、激しく当たり合いました。さあ右が入った鳥羽の山、上手、これで十分。鳥羽の山引きつけます。あっと上手が切れてしまった。今度は深尾が左の上手前回し、右をこじ入れる、太い右をこじ入れますが寄り切りました。深尾が勝ち越しを決定させました。鳥羽の山は敗れて3勝2敗です。最初のところで攻め切ればですね、もうあそこが勝負だったですね。でも深尾は本当しぶといですね、やっぱり大きいですけども、諦めずに粘りました、深尾が勝ち越し、鳥羽の山は残り2番に勝ち越しを目指します。ここまで正面稲川親方、向正面からは夜桜さんでした。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。